光ったのか。強い下降気流に巻き込まれたのかもしれない。夏の間、湖や大きな河川の中央付近では時折ダウンバーストが発生することもあるらしい。何があったの？こら！小鳥の心臓が止まっちゃうから！何が起こったの？さあ、わからない。
故障したのか、あるいは強い下降気流に巻き込まれたのか。でも、ええ、なんとか落ちる前に立て直したようね。はあ、危なかったわ。もう少し遅れたら死んでたかも。やっぱり人が空を飛ぶのって危ないことだよね。そうね。翼を持たない人間が空に憧れるのは勇気がいるし危険なこと。でもだからこそ飛べない人間は。姉さん？葵君、もう間に合わない。そこへ行くことはできなかったけど、イスカが見せたかった景色をほんの少し見ることができた。それで十分だよ。葵くん、どうしたんだ、こんな朝早くから。来る前に片付けておこうと思ってね。これからすぐ父のラボへ移るんだ。
でももうすることがないだろう。